これがあれば簡単に味玉が作れちゃうよ。ダイソー味付け卵メーカー、ゆで卵と調味料、めんつゆなどお容器に入れ、落とし蓋をして冷蔵庫で漬け込むだけで完成。卵全体に調味料が均一に浸かる構造になっているから少ない量の調味料で味付けができるよ。卵をひっくり返す手間なく全体に味が染み込み、ムラなくきれいに仕上がるよ。おいしい味玉が簡単にできるよ。作ってみてね。